い。そうです。これはお取り寄せですね。
これ12点、これも10、13キロぐらいあるんですね。だいたい8キロから、これぐらいのサイズ分を中心に送ってもらってます。
このぬめりって何なの？鱗がないんで、まあ、皮膚を保護してるんですよね。であと、防御反応の一つで外敵に狙われるとそのぬめりを放出してこう外敵としては嫌がるので、その隙に逃げる。規模も多分この2号あれば1回いわゆる自分の知識を出るから。これもうバラバラで決めてない。
また仕上げです。次鍋。はい。はい。焼酎を何？はい。一緒の手なんだけど。そうです。これはお取り寄せですね。今日はちょっと遠いんで沖縄まで。
ラゴン事業